みたいさん、俺もさ。几帳面くんだね。違う。ちょっと待って、ランドリーだけさ。何？なるほど。なるほど。やっちゃっていいの？そうだよね。これ全部はね、見せないとありますけど、インスタライブの話聞いてます？あれ、こうでおかしいじゃんね。もっと簡単に作れたイメージがあるんだけどね。緊張してたの？あれ？インスタライブの話しといて。何やねん、インスタライブ。やるの？箱あるんだって、事前配信して。事前配信して買ってもらっちゃうの。インスタライブは違う人もいる。毎年これさ、忘れるんですよ。いや、たまに忘れる。あれ？あれどっち先だったっけ？柱先だっけ？屋根先だっけって。いや、本当でもあるわね。ふってしゃべって。まあ、あと他の会社の仕様がごっちゃになったやつなのに、年中。それは D ハウスだよ。ますか？似てます。じゃない。正面向けてもらっていい？正面って。